風の日ということでね、風ということで台風料理を食べに来ました。トムヤムラーメンですね。さあフォーク入れます。箸を使っていきましょう。まずはですね、スープからいただきましょうか。いかにも辛そうな話なんですけど、いきますよ。すごい美味しい。美味しいですね。なんていうんですかね。単純に辛いだけじゃなくて、酸味もあって、あとなんだろうな、これは。すごい口の中に香りが広がるんですよね。